週刊少年ジャンプ、ラッドウィンプス。週刊少年ジャンプ的な未来を夢見ていたよ。君のピンチも僕のチャンスと待ち構えていたよ。毎晩、少年ジャンプ的な夢で忙しくてさ。 汗まみれで朝起きるたび、命からがらで。ママに、おはよう机は窓際、君の隣。遅刻と罰掃除と居眠り。だって、ヒーローはそうじゃなくちゃって。キザでキラキラした台詞も。 使う予定なんかはないけど、ちゃんと毎晩お風呂でこっそり唱えるよ。未来のヒロインにいつか渡すために、誰一人に内緒で育てるんだよ。週刊少年ジャンプ的な未来を夢見ていたよ。君のピンチも。 僕のチャンスと待ち構えていたよ。きっとどんでん返し的な未来が僕を待っている。血まみれからの方がさ、勝つ時にはかっこいいだろ。だから今は、ボロボロの心にくるまって、夢を見る。 縮んだ心に、なんとか釣り合うように。丸めてた猫背も、もうやめてよ。下を向いても、あの頃の僕はいないよ。ほら僕は、ねえ僕はここだよ。どこの何者でもない君も、あの時の少年は、 最前列で君のことを、君だけを見ているよ。君だけのヒーロー、君だけを見ているよ。ナレーションをつけてさ、瞬き一つせずに見てるよ。やっとここから勇者は栄光に向かい立ち上がるのです。 血まみれになったプライドも、さらに強く、強く握りしめ、仇を取りに行くのです。自分を捕まえに行くのです。そして、少年も立ち上がるのです。その声の限り、振り絞るのです。ついに。 ドアは光を放って開かれる。週刊少年ジャンプ的な未来を夢見ていたよ。僕のピンチは僕のチャンスと待ち構えていただろう。週刊少年ジャンプ的な未来を夢見ていたよ。君のピンチも 僕のチャンスと待ち構えていたよ。きっとどんでん返し的な未来が僕を待っている。血まみれからの方がさ、勝つ時にはかっこいいだろ。だから今は、ボロボロの心を隠さないで、泣けばいい。